で、お前を東京に出したのはそういうためじゃないっていうことを言ってきたんですけど、自分の先輩に掘ってもらってお金ない時からすげえよくしてくれてたんで、で磨いてもらって大事な日に備えて取りに来て履くとか。美容師目指し始めたのが中学校3年生の時で、自分が3人兄弟で兄貴と妹がいて、兄貴がね大学受験してたんですよ。俺超勉強嫌いだったから大学なんか絶対行けないと思って、でこのままだとこの真面目な軽川家は大学に進学しろっていう動きになってくからやばいやばいと思って、でその時に中学校3年生で自分が今のうちから何か言っとけば多分そうなるぞと、洗脳できると思って、お父さんが美容師だったらかっけえなみたいなとか思ってて、高校3年間卒業する前まで美容師になるを個人的にはもうめっちゃ言ったつもり、親にもううまくいった、もうあっちからその話が出てくるぐらいな感じになって、でこれ来たなと思って、まあけどその美容師になってこうしようとかどこでやろうとか全く考えてなくて、ただそういうふうにしか思ってなかったから、最初勤めたところはね20歳から22、店長とめちゃくちゃ喧嘩して干されちゃってほぼクビですよねで仕事失って、友達の紹介でアスベスト赤面工っていう、まあ、赤面工っていう現場の仕事を紹介してもらって、そっからは1年ぐらい赤面工やることになるんですけど、親からお金をもらって新しい家借りてみたいな感じ でそっからはニッカ履いてドカジャン着て早起きして解体現場行く生活が始まったっす。親がやっぱりそういうの、今までの美容学校のお金もそうだし下宿代もそうだし家のお金とかもめちゃくちゃかけてたから、相当多分こう怒っちゃって、お前が解体をやったら多分ずっと解体のままになるぞって、でお前を東京に出したのはそういうためじゃないっていうことを言ってきたんですけど、こっちも精一杯生きてたからお前には経験したことがないところだっていう話をして、けどやっぱり自分でもそのお前は絶対に戻らないって言われた、そのなめられとるなと親に、でそれがすごいあれがあって原動力になって、解体や赤面工もしっかりやりながら就職活動も並行してやってたっすね。18歳でスタジオに行って19歳で彫ったのが最初 でそれがこれのガネーシャ。親怒るじゃないですか絶対、だから怒られんやつ入れたいなと思って探して、頭の中で実家にトイレに新婚旅行で親が行った時にタイかどっかにガネーシャの置物買ってきてたんですよ。なんかそれにちょっとちなんどけば怒られないかなと思って決めたのが最初ガネーシャ。めっちゃ怒られてそうめっちゃ怒られたけど、それで決めたのがガネーシャで、だけどやっぱ日本人で和彫りっぽくしたかったからジャパニーズスタイルで額つけて最初彫ってもらった。でこっちにはバラ入ってて、けどこれはもう別に自分のあれで決めたっていうより彫師さんに任せたみたいな感じ。ここ彫った人スウェーデンの人なんですけど、スタジオの中で違う人今あのにこっちの和彫り彫ってもらって、こっち2匹鯉いるんですけど和彫り彫ってもらって、あと今背中も途中って感じで、でこっちの前腕は自分の先輩に彫ってもらって、お金ない時からすげえよくしてくれてたんで最近は全然いけてないんですけど、あと足にもこっちと同じ先輩に彫ってもらった和彫りが膝下から足首くらいまでだるまが入ってる、こんな感じです。だからもう左腕とか背中とかは絶対和彫り1本埋めるって決めてたから何にも入れなかったですね。でこっちはまあ遊びじゃないですけど自分がその時思ったやつを彫ってて、あと右足にもかかとにも犬の肉球入ってて、これ今年死んだ実家の犬です。今死ぬ前に彫ってたんでよかったですけど、けどトイプードルだからすっごい足ちっちゃくてそれ入れるとよくわかんないからゴールデンぐらいのサイズになって結構入ってるっすわ。 B4 ベンデッタっていう映画の出てくるキャラクターなんですけど、アノニマスとかの仮面ですね。意味は特にないです。かっこいいなと思って
あとバイクも乗るんで、まあ、サングラスかメガネは絶対してますね。70年代の、ヘルメットだとジェットなんで風すごい時とかもう目乾燥して走れないから、まあ、メガネかサングラスはしてんのと、あと、まあ、スカーフかバンダナはその時も絶対してます。今日ダンパチのつけたんですけどこんな感じです。いつもヴィンテージファッションが多いですけど、営業だと普通の服装っていうか T シャツにパンツだけみたいな感じで働いてること多くて、休みの日は60年代70年代のシャツとか、普段履いてるスラックスとか全部オーダーで 4,5 本仕立ててもらってそれ履いてて、で靴は2足しか持ってなくて、で今その靴屋行くんですけど、ブーツとスニーカーだけです。冬は毎日ブーツです。ここがいつもお世話になってる修理ペアのブラスってとこなんですけど、もともとリペアの会社からスタートして靴を作り出したところが多分最初。いつもお世話になってる水島くんです。あ、水島です。そう、今日はこのマストトレーナー直しに来て、ここの破れてるとことか、ソールとかは、まあ、かかとは、まあ、2,3 ヶ月に1回買い取るで多分大丈夫やと思うけど、まあ、でも常人の2倍ぐらい変えてるから私履く頻度がすごいから、そう、2足しか持ってないから叩きだけでいいかな、とりあえず。まあ、好きにしちゃって、うん、はい、で、まあ、次前面やるかかかとやるかぐらいがいいかな、これだったら。そう、めちゃくちゃ履いてるよね。マストトレーナーいいよね。もともといわゆる、昔の運動靴で、その名前の通りマストトレーナーって船の看板で帆を引いてた人が、ああ、そう、履いてた運動靴をイメージしてて、で一応ここも帆布、その帆とかに使うような生地を一応使って、ああ、ね、そう、一応やってるやつ、まあ、昔のねナイキみたいな感じだよね。新品これでどんぐらい、2、3年履いた？ 2、3年、3年ぐらいは履いてるかな多分。そうだよね、わりかし初めぐらいだもんね。そうそう、新品色全然違うじゃん。ここまでマジでほんとまんま一緒で、ここまでくたってくる。そうけど中もちゃんと交換してるし、ほんと頼めば何でもやってくれるぐらいな感じだから長く履ける。うん、味出てなんぼみたいな靴。まあ今ざっとうちのおすすめラインナップ的な感じでちょっと並べてるんですけど、まあだいたいうちの看板だとこの馬のエンジニア、タクシーとかも欲しいって言ってくれてるんですけど、これがやっぱりシワの入り方とかもすごいかっこよくて、あとはそのうちの靴って結構こうえぐりがすごい強くて足にすごい食いつく作りになってて、フォルムがねめっちゃ綺麗。これだってやっぱなんだ、個人的には他のこれブーツメーカーのなんていうのボリューム感とも絶妙に全部違って、横からのシルエットとかめっちゃ綺麗だから、これ俺のジョッパー2年ぐらい、そう2年履いてこれ。しかも最初とかやっぱここのね擦れとかマジで気になってめっちゃブラシでこすったりとか、もう相談めっちゃしに来て、そう、色つけたりとかしながらやってて、だからまあ出して磨いてもらって大事な日に備えて取りに来て履くとかで、これなんていうの、カジュアルな時もドレッシーな感じの時も俺いけると思うから、まあそんな感じで大事に履いてますよ俺。2年半ぐらい働いて、まあお客さんめちゃくちゃ来てくれるようになって、なんか最初の頃の一人来てくれるか来てくれないかをずっと気にしてた頃に比べたら心にももう余裕はできてるんですけど、時々自分でちゃんと思い返さないと、最初来てくれてたそういう時の自分の思いとか紡いでいけないんで、一番今大事にしてるのは自分はそういう部分、お客さんが来てくれることにどれだけ感謝できるか、帰りまた来たいって出た瞬間に思わせる接客と技術、ここは自分の中では今も曲げれないなと思ってやってます。うちで切ったら間違いないって、もうそこだけは絶対なくしちゃいけないところだと思うんで、そこを
自分が背中見せて後輩にもちゃんと発信していくのと、まあ、個人的にはスタンダードなスタイルとかももうないのかなみたいなずっと考えてるんで、なんだメジャーなスタイル作れたらいいかなと思って日々改装してるんですけど、やりたいスタイルとかあったら言ってほしいですね。タクシーオリジナルでいつか返せたらいいなと思って。